談旅狐語り部のアンチと申します。今夜もよろしくお願いいたします。怪談というのはですね、怖いものっていうのはもちろん多いんですけど、中にはね、ちょっと考えさせられるお話だったりとか、そういったものもあるんですよね。この話、K さんというですね、男性から聞かせていただいたお話で、この K さんっていうのが今50代前半ぐらいの男性でして、今から30年ぐらい前に、体験したお話なんだよねというふうにおっしゃっていて、その方がですね、当時、群馬県に住んでいらっしゃいまして、で、ですね、その日確か何かの予定があって、埼玉県の方にですね、ちょっと車で向かっていたそうなんです。で、高速道路に乗りまして、ブーンと車を走らせていたんですけど、ちょっと日々のね、仕事の疲れが溜まってしまったのか、運転をしながらうわやばいやばいやばいうわやばいやばいやばいって形で船を漕いでしまったっていう。でもうわってなった瞬間、もう縁石、もう中央分離帯のね、縁石うわってギリギリっていうこともあって、ちょっとやばいやばい、このままじゃ事故っちゃうよと思って、ちょっと次のサービスエリア、パーキングエリアかなんかでちょっと仮眠取ろうっていうふうに思ったっていうんです。で、もうやばい寝ちゃダメだって思いながら走っていると、自分の車のサイドミラーに後ろからね、ライトが照らされてるっていう、チカチカする。あれ、もしかして警察かそう思ったんですよね。ちょっとやばいなと思って、もう一回気合い入れ直して、やっぱりだんだんその自分の車に対してなんでしょうね、多分一つのヘッドライトなんで、多分バイクだっていうのが分かったんですよ。いや、近づいてくるなーっていう時に、だんだん見てて、やっぱり一台のバイクが近づいてきてる。で、近づいてきて、ふっと横を見ると、そのバイクをね、乗ってる人間が見えるんですけど、車の窓の上の部分にね、ちょうどこの首のあたりが当たるぐらいで、そこにいらっしゃる人の顔っていうのは見えなかったんですよ。でね、そのバイクに乗ってる方がコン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 って自分の車を横からノックしてくるって言うんですよ。で、って思いながら、これもしかしてその居眠り運転で蛇行してるのを注意してくれてんのかなって思ったと。で、その男性ふっと見ると、警察の制服を着てるって言うんですよ。やっぱり寝るなよ危ないよっていうのプラス、ちょっと止まれよって言ってんのかななんていうふうにも思ったそうで、ちょっとね、一回路肩っていうんですかね、高速道路って走ってるとなんていうんですかね、ちょっと逃げれるところがあるんですよ、退避所みたいな。で、そこに一旦車を止めようと思って、ブーンって車を走らせていると、そのバイクはね、ゆっくり速度を落として自分の車の後ろにふーって流れていく。でもサイドミラーを見るとランプだけ映ってるんで、やっぱりついてきてるんだなーなんていうふうに思って、で、近くに路肩一旦止めて、ハザードを焚いて、この三角形のね、高速道路ってそういう注意してくださいよっていう光る掲示板みたいなのがあるんで、それを車の後ろに設置して、さっきのね、自分を追っかけてきた警察のバイクを待ってたらしいんですよ。ただ、待てど暮らせど、そんなバイク来ないんですよね。そんなに大した距離離れてるわけじゃないんですよ。あれと思って、来ないなって思った時に、この K さんね、一個気づいたことあったんですよ。その警察官が乗ってたバイク、カブだって言うんですよ。あれと思って、警察官カブ乗って高速走るのかなっていうのと、異様にその制服が古い警官の制服だったっていうんですよ。もしね、その高速道路で自分たちを取り締まるとすれば、間違いなく白バイですし、車よりも速度が出る立派なって言ったら失礼ですけど、もっと大きなバイクに乗るはずなんですよ。でもその警官はカブに乗って一昔古い制服を着てた。その時にね、ケイさんね、
個思ったんですよ。多分あの警官もう亡くなってるなって。でも自分がね居眠り運転をして蛇行して危ない、もうすぐ事故ってしまうかもしれないっていうところを助けてくれたんだな、ね、ご自身の命がなくなっても今でもまだ高速道路でねそういう取り締まりをやってらっしゃる方がもしかしたら群馬から埼玉の間の高速道路のところにはいらっしゃるのかもしれない、そんな風に思ったお話でございます。真夜中の追跡者という話でございます。ありがとうございました。はい、皆さんありがとうございました。真夜中の追跡者というね、体は子供、頭脳は大人みたいな、アニメの題名みたいなね、階段のお話になっちゃいましたけども、まあね、なかなかこうあんまり聞いたことのないタイプのお話だなって思ってまして、まあね、非常にもしその方がね本当に亡くなってらっしゃって、そのねケイさんをコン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 ってやってくれていたのだとしたら、非常にこう責任感の強い、まあね、亡くなってもまだその職務を全うされている方っていうのはもしかしたら皆さんの周りにもいらっしゃるのかもしれません。そんな風に僕は思った次第です。